モカのプチナイトルーティン。ヨーグルト食べた後のモカ。めっちゃ美味しかったヨーグルト。満足げです。食後はダラダラします。そして眠気に襲われ寝始めます。寝床はリュックの中もお気に入り。頑張ってるやつに頑張れっていうのは恐縮だけれども、君は頑張っていただかないと、月給の